赤羽さん、尾崎知らないの？誕生日一緒なんだ。そりゃ他人には思えないね。うん、そうなんだよ。スターの親になりたかった？バカだね、お前は。俺、すごいことに気がついちゃったんです。お母さんですか？俺は人の気持ちがわからない。尾崎の代わりは俺じゃ務まらないってこと？何を手伝えばいいですか？尾崎を代打に出せ。野球ヒーローだったんじゃねえのかよ尾崎！ここだぞ！